頃は正常ですね。あ、喋って大丈夫ですか？いや、なんかブログとかなんかいろいろ YouTube やってるんで喋ったらああ、全然大丈夫です。大丈夫ですか？声入ったらまずいかな。正常ですね。ガス圧はですね、ちょうどいいですね。使えんだよ。使えますね。仮に洗面所につけてる人結構います？うん。いないですか？お客さんで洗面所つける。あんまり洗面所いないんですけど。すげえ寒いんです今。電気ストーブにずっと使ってるんです。どんなもんですかね。まあ洗面所見させてもらうと分かるんです。あと分かんないの社長の意見聞かないとですね。あれ親子じゃないですか？親子です。前社長でしょ。私は昔社長やってました。もう神様みたいなもんじゃないですか。創業ってことじゃないですか。それともああ、創業は私です。じゃあもう神様じゃないですか。神様になるんですよ。もう私10年保証できないんで、寿命もあるんで。うち10年保証ですから。ですから代表変わったんです。正式に変わってます、ね。全責任は息子にあります。本当リビングにつけるエアコンも買ったところで最初つけてもらって安かったんですよ。17000円ぐらい。
今日は最高の仕事日和だな。
高だ。天気もいいし。87、88、89、90、91、92。90。94。